毎回書店の担当おすすめの鉄道グッズをご紹介する鉄の一品、今回は鉄道表記ステッカーでございます。皆さんこんばんは、書店の広瀬です。今回は鉄道で見かける表記をステッカーにした一品をご紹介していきます。ランキング形式で進めていきますので、最後までぜひぜひご覧ください。まずは第10位、こちら、お手洗い案内です。もうそのままですね。はい、今のお手洗い案内とご一緒におすすめしたいのがこちらのトイレプレートです。こちらね、あのアクリル製でできてまして、厚みもあってすごくいい質感のタイプです。まあね、この下のペダルを踏んで水を流すというトイレの構造のお宅がどれぐらいあるかわからないんですが、どうでしょうか。続きまして第9位がこちら、急停車に注意です。事故防止のため急停車することがありますのでご注意ください。第8位がこちら、禁煙シールです。寝台車禁煙プレートは、こちらのアクリルタイプのものもございますので、よろしければこちらもぜひ。続きまして第7位と6位、一緒にご紹介いたします。第7位がこちら、 B 寝台です。そして第6位がこちら、 A 寝台です。ね、ぜひ寝室などにね、いかがでしょうか。B か A かはお好みで。寝室にこちらもいかがでしょうか、くず物入れプレートです。タバコの吸い殻は入れないでくださいという表記に時代を感じさせます。またね、懐かしいといえばこんなステッカーもいかがでしょうか。栓抜きです。それでは第5位、こちら、架線注意です。これは、どこに貼りましょうかね。第4位が半自動ドアということで、意外となかなかマニアックなやつが入ってきました。ドアは手で開けてくださいというのはこんなタイプもあります。非常用ドアコックアクリルプレートです。第3位は、はい、こちら、乗務員室です。乗務員室はですね、新乗務員室っていうバージョンもありますので、どちらか、まあ、お好みでね、まあ、2つ両方ともっていうのもありです。続きまして第2位が弱冷房車です。この季節にぴったりのステッカーです。また同じくこの季節におすすめなのがこちら、ステッカー冷却飲料水紙コップです。それぞれね、1枚ずつ入ってます。こちらも、アクリル製ですので、かなりいい質感のタイプのものになってます。またね、こちらとステッカーと合わせておすすめなのがこちらの封筒型の紙コップとそのディスペンサーです。これでね、もう完璧に再現することができます。第1位が国鉄マークです。こちらはね、第2回の国鉄ロゴマークグッズの時にもご紹介いたしましたが、やはり非常に人気があります。で、ワンポイントで使えるので、いろんなところに貼れてとても人気のある一品です。いかがでしたでしょうか。今回ご紹介したグッズは、日々の生活の中に鉄道ファンだったら思わずにやりとしちゃう要素をプラスできる一品です。皆さんもね、ぜひいろいろ楽しんでみてください。今回ご紹介した商品は、書店グランデ6階、書店ブックタワー5階の鉄道コーナー、書店オンラインショップにて好評販売中です。通販ページのリンクも概要欄に貼っておきますので、ぜひぜひチェックしてみてくださいね。それでは最後までご視聴いただきありがとうございました。また。